こんにちは。ハピネスパーク千年オリーブの森平方牧のスタッフの造作です。今回は牧野霊園で台風に備えてですね、こちらバケツに水を入れて重さを出して飛ばないようにしております。早く過ぎ去ってこの棚に並べれるのを心待ちにしてます。